い、なんですか、え、なんですかそれ。これ何ですか、これ。昨日の試験当日に回答速報っていうのを打ち出すために作業するんですけど、その回答速報のやつとか試験問題ですね、それを使ってちょっと検証してました。これなんかはその試験の前日横浜でやったんですけども、講座だとか、まあ、直前講座が結構いっぱいあるので、やらしい話、あの僕が作った問題が試験で当たってればいいな、今チェックしてました。その作業も途中だったんですけども、オレンジとピンクを説明する時間は今ないですけど、ズバリ当たったらピンク、ちょっとかすったらオレンジ、予想よりは結構当たってるなっていう、あまりあの予想っていう風に考えちゃうと大穴を当てようと思っちゃって、あまりそこは考えなかった。さっきちらっとお見せしたこれなんかはもう本当に試験前日のものなので、マニアックすぎると逆にこう品種を買ってしまうと、王道をその中でも問われたら絶対答えろよっていうようなところを集めて出してます。あ、いいところ目をつけましたね。これ何だと思います？なんかの形に見えませんか？動物なんです。私の名前わかりますか？僕の名前カバシマなんですけれども、カバをモチーフにしたクリップなんですよ。もらったんですね、知人から。逆に言うとどこで売ってるかわからなくてですね、大事になくさないように使ってますいやどう見てもこれケース売ってます。これ見つけていただいてありがとうございます、はい、男性ってあんまりこういうの気づかないんですけど、女性ってやっぱりこういう小物とか気づくので、刺して答えが返ってきた時におめでとうって感じで渡したことはあります。なんだこれ。そうですね、趣味ってなんだろう。あ、これだ、これです。これ型が昔なんですけれども、今埼玉西武ライオンズ、西武池袋線とか新宿線沿線に住んでて、今も新宿線沿線に住んでるので、球場って言ったらその西武球場、昔からよく見に行って今でも年に 2,3 試合ぐらいは見に行きます。でも僕が見に行くとあまりあの勝たないっていうちょっと変なジンクスが、いやこういう感じです。絶対勝っとばせって感じです。ロゴとかも変わってるので、でも逆に昔の思ってるとなんか昔からファンだみたいな謎のこだわりみたいなのが僕あの小学生ぐらいの時は4番清原、3番が今のホークスの監督やってる秋山、小中って野球やってたんですけども、僕自身が外野だったんですね。その3番の秋山選手も外野だったんです。小学校ぐらいだとピッチャーが当然一番目立って、外野って目立たない上にあんまりボールも飛んでこないっていうちょっと寂しいとこなんですけど、秋山選手の存在が僕自身を正当化してたというか、秋山選手がいたから外野でもいいかなって思わせてくれるような、そういうなんかスターがいてよかったなと。27ぐらいの時だったと思うんですけど、前の会社に勤めてた時に人事に配属、給与計算だとか社会保険を仕事に就くようになったんですね。その仕事をして初めて、恥ずかしい話ですけど、社会保険労務士っていう資格を知ったと。今こうやって働いてるけれども、これってゆくゆくはこの仕事をしながら開業することもできるということを初めてしてですね、そこで目指そうかなと、まあ、あとやっぱり人事っていうのはあまり形に残りにくい、極端な話も職種が変わっちゃうと何にもこう積み上げてきたものがひょっとしたらゼロになってしまうかもっていう、そういうちょっと恐怖もあって、何かしら形に残したい社労士を志したっていうのがきっかけですね。3回落ちてるんです、試験には。結果4年勉強したっていうことに、4年もよく勉強できますねって、オリンピック選手みたいですねとか、別に私あの1年目からの4年後を目指してたわけじゃないので、もっとあの言わせてもらうと、最初の2年ぐらいはですね全然話にならなかったというか、だからその時のダメだった時の体験も踏まえて、であともちろん4年目には受かってるわけで、4年目の話をしつつ 1,2 年目のダメだった時の話も両方できる、それが一つ僕の強みなのかなと。僕が授業で心がけているのは、僕自身が一発で受かってないっていう、自分自身があることを理解するのにすごい時間がかかった。社労士試験ってそんなに理解しやすいものっていうのが少ないんですけれども、疑問に感じて考えて悩んで苦しんで、で理解できて、しかも得点につなげられる、そういうこうプロセスを導いてあげられるような、そんな授業をやっています。わからない人の気持ちもわかりますし、逆に一発で分かっても例えば得点に結びつけられなければ試験っていうのは合格できないようになっているので、どうすればその得点に結びつけられるのか、人によって段階時期によって効率的な話ができるようにしていますね。まあ、さっきあの西武ライオンズの話もしましたが、これ映りますかね、カバー写真が西武ドーム、 Facebook やっていますので、受講生の方、受講を考えていらっしゃる方、いつでもウェルカムですので、友達リクエストをしていただければ承認させていただきます。なりすましとかいろいろありますので、まあ、できればメッセージを添えていただけるとありがたいですね。待ってますんで、ね、一緒に盛り上げていきましょう。